して誰よりも多くのポイントを獲得しよう。釣り大会スタート。 ZL、ZR で必殺技だ。今日聞いてるぞ。決まった。クリティカルだ。確定。ウルトラ必殺大物ゲット。一歩リードだ。ウルトラ必殺技を獲得したぞ。ポイントでクリティカルだ。確定。ウルトラ必殺聞いてるぞ。大物ゲット。一歩リードだ。グレートクラスが接近中だ。ポイントを着実に増やしていこう。大物ゲット。一歩リードだ。聞いてるぞ。とにかく大物を狙え。ウルトラ必殺いける。現在トップは2ポイント。ウルトラ必殺技を獲得したぞ。いける。大物ゲット。一歩リードだ。大物ゲット。一歩リードだ。いける。1分経過。果たして1位は誰の手に。ポイントゲット。新しい大物が接近しているぞ。本当の戦いはここからだ。大物ゲットだ。ポイントを獲得したぞ。大物をゲットしたぞ。ポイント獲得だ。ウルトラ必殺技獲得。いける。いける。現在トップは超大物ゲット。ポイント大量獲得だぞ。大幅なリードだ。現在トップはプレイヤー2だ。よし、ウルトラ必殺技獲得だ。あと90秒。まだ1位はわからないぞ。ウルトラ必殺技獲得。超大物ゲット。ポイント大量。超大物ゲット。ポイント大量獲得。現在トップは6ポイント。ウルトラ必殺技を強ダメージ。いける。強ダメ。ウルトラ必殺技獲得。よし、ウルトラ必殺技ウルトラ必殺技を超大物ゲットだ。すごいぞ。ポイント大量獲得。超大物ゲット。ポイント大量獲得だぞ。大幅なリードだ。とても強力な大物が接近しているぞ。ポイントを大量に獲得できるチャンスだ。よし、ウルトラ必殺技獲得だ。ウルトラ必殺技を獲得した。ウルトラ必殺技を獲得した。いける。現在トップは11ポイント。ウルトラ必殺技をよし、ウルトラ必殺技獲得だ。よし、ウルトラ必殺。これ以上ウルトラ必殺技は増え。あと30秒。ラストスパートだ。よし、ウルトラ必殺技。これ以上ウルトラ必殺技を獲得したぞ。あと20秒だ。ウルトラ必殺技をウルトラ必殺技。あと15秒。これ以上ウルトラ強ダメージ。10、いける。9、8、ウルトラ7、ウルトラよし、5、4、3、よし、2、1。聞いてる。諦めるな。最後のチャンスだ。この1匹が大会結果にどう響くか。超大物ゲットだ。すごいぞ。ポイント大量化。終了。結果発表。果たして1位は。君が1位だ。おめでとう。君こそがゴッドアングラーだ。